ご視聴の皆さんいらっしゃいませ、ふみなつです。プレステ4版のサイバーパンク2077、その19回目の配信です。現在メインジョブのアクト3進行中で、今回は花子に、協力する形のルートを選んで、今、荒坂タワーの最深部に来ているところですね。で、これから役員たちに、よりのぶが真犯人だっていうのを突きつけるっていうところからの大会になります。果たして、成功するんでしょうか。ちょっとね、サイバーパンクね、やってる人しかわからないんだけど、この、ゲーム起動して、で、ロードするときに、ローディング中のムービー的なのが挟むんですけど、そこでね、なんか先の展開を知ってしまったんだけど、果たしてうまくいくんでしょうか。行きましょう。花子と竹村と小田を引き連れて。島一つに過ぎない。善人が住んでる島よ。何か揉めてますね。遅くなりました。申し訳ありません。花子、どうしてここに？我が兄はどこにいるのです？先に始めていろとのことだけど。なら始めましょう。彼抜きで。何を？荒坂社 CEO から引きずり下ろすのです。何をしてるんです？その先を。花子様、ご説明ください。 B、 あなたはここよ。ここよ。私を一体何だと思って。あの人の席に行くの？聞こえなかったの？はい、すいません。席を開けなさい。この男の人に行ってない。席を譲らされた。一体何なんだ。花子の隣に座る。はい、座ろうが立ってようが、とんだ茶番だな。頼信は父を殺し、その死を口実に世界中で戦争を始めようとしている。あなたたちは皆そのことを知っていた。面白い。バカげてる。どうやって信じろというんですか。ここに目撃者がいます。私です。本当よ、この目で見た。全員頼信に騙されてるね。あんたたちは真実を調べようとすらしていない。それで？コーポレート選ぼうか。サブロー荒坂が殺されたっていうのに、あんたたちは死因の調査もしなかった。だからお前は。ここの元社員よ。アバナシーの部署にいた。 CEO が死んだにもかかわらず、あんたたちがやってるのは責任の放棄と転嫁。いつからそんな会社になったの？事件の目撃者がここにいるのよ。証言を聞いて頼信の逮捕に乗り出すのが筋でしょ。紛れもない事実だ。裏切り者は黙っていろ。なかなか面白い話ね。だけどどうせ証拠はないんでしょ。今の証言で不十分だというなら、父の言葉を聞いてもらうしかないようですね。何？あ、これはこのカンブレンチューすら知らないわな。詐欺果てた奴。でかい。赤子のようにまんまと騙されたか。日和にせよ、仮にも役員である者たちがなんと情けない。こんなものに我々が騙されるとでも？トリックだろう。回していた時、私はこう言ったはずだ。お前には三つのものが欠けている。見たところ本人しかわからない言葉。変わっていないようだな。おじい様、いかがいたしましょう。みちこ、孫だよね。誰の子供だ。他頼信の子供なんだよね、この人。意義のある人は。何が起きてるの。ヤブサプロトコル。ヤブサ。どうやら納得し。ダウンされてる。ただな。檻の中のネズミのようにここに閉じ込めて、共食いでもさせようというのか。その他にもゴロツキどもを連れてきたんだな。釣りも逃がすな。はあ。戻ってきた。正面にいた花子大丈夫か。生きてるっぽいな。役員どもが死んでるんだが。役員どもが死んでいる。ここから突然の。待って、一旦ブリーチプロトコルしよう。役員会議を襲うと、襲わせるとか。頼信だいぶ決まってますね、覚悟が。あ、使ったよね。使ったよね。あれ、鉄化学汚染。一人だから回路しようと。対処する気だね。
対処しに来たら対処されてしまった。まさかこれ味方の人だよ。を掌握する何を見つけ出して、エレベーターでアトリウム上部に行って、頼信がいるフロアに通じてるわ。花子様、ここは私が任せたわ。目的はあくまで拘束すること。私の兄であることに違いはない。髪の毛一本でも傷つけたら取引は解消よ。一人残らず降伏するまでよ。なるほど。このさっき席譲った人なんか悠長に座ってんだけど他の人ことごとく撃ち殺されてるのに。あれ、美智子は生きてんの？あ、美智子は生きてるわ。孫誰の子供なんだろうね。なんか花子の子供じゃなさそうだけど、そうすると頼信の子供だと思うけど、その頼信が自分の娘を殺そうとしている。相手になろう。お、まだいるんだな。まだいるっぽいね。リーチプロトコル、また 1C と、ターゲットできるようになったんだよ織田が織田になってしまう。何か、とりあえずシステムリセットと超と、こっちにもいるね。電波しろ。いや、これ貫通できるの強えなこの場にいて敵を殲滅できるぞ。オケ倒した。強くなったね。こうせてやる。あとはもう新しく登場しない限りは敵はいないはずで、道とは関係ない脇道に敵がいるね。こんなところまで敵の手が、あ、敵が湧いたな。お前らか。やはり戦いはいいもの。戦闘共鳴取れるかな。あ、これ取れないな変に埋まってて取れないよ。どこに通じてんだこれ。全く関係ない道なんだけど、あ、ここに来るんだ。パスできない。なんで今日まだオーバーしてないよ。あ、なるほど。 B 一人では持たん。余計なものを装備してる。まず関係ない道を先行ってみよう。取れない。トランプが取れないよ。あっちになんかアイテム表示されてるけど、あれはあれか、こっち側の道のやつらか。本当の配置的に潜んでたってことだよね。事前にもともと花子の剣がなくても役員どもぶっ潰すつもりでいたんだろう。ここにも少しアイテムありますね。さあ、ではエレベーターに行きましょうか。リリックの動作不良か、またぶっ倒れるか。アトリウム上階、アダムスマッシャーとか出てきそうだよな。俺が間違っていた。頼信めの妹にまで手を出すとは狡猾なだけじゃない。イカれてそうみたいだね。あんたたちはみんなイカれてる。すぐに捕まえてやる上かな。大丈夫よ。どうする。こっちも躊躇してる場合じゃない。 いいえ、静かにやりましょう。静かにやろうぜ。盗人のようにか。お通り、他の連中には後ろに残るよう伝えて。まあ乱戦に備えるっていうのもあるかもしれんけど。敵を、銃声が聞こえたら援護してくれ。なるほど。あくまでいけるかどうかはこの先の B の動き次第。なんか誰か突っ込んでたぞ。あれは誰だ。行け行け行け。おかしいね。あ、早速突っ込んでってるバカと思える。なんでやねん嘘で控えてるんじゃなかったの。せっかくバレないように余計なことを。とりあえずシステムリセットここにかけておいて。これ誰、あらさこの役員か。で、この人にパークを押す。何も言うこと。なんだろう、予定と全く違うんだよ。なんでこうなった的なね。バヒートのかけとけ。ここはどこに敵かこれ敵なのか味方なのかよくわからん。あっちが敵か。頼信の護衛のジャガーノートか。無理セット。これはどこじゃいい。入る勝負。敵味方の判別がしづらいな。おっふぅ。なんか吹っ飛んだぞ今。誰かしらだけど吹っ飛んでた。これは敵じゃないの。ぴょこんぴょこんしてる。誰か湧いてきた。
アラサカ社員だ。あらかた片付いてないですね。誰と戦ってんだろう。襲撃止まらないけど。誰と戦ってんだ。あ、いたいた。ダイロショーと。まだいるっぽいね。あれか。終わったかな、とりあえず。ひとまずは制圧したか。さあ、では優雅に探索と行きましょうか。でも、終始クイックハックは優秀だった。でもあんだけの人数を全部ステルスキルでやれたかというと、それはまず無理そうだったな。どうやっても発見されそうだし。発見すらされてないのに、待機しているはずの味方が突っ込んでいったからだ。ただの社員かな。さして、こちらの味方にどれだけの被害が出たのか。なんか上でやり合ってんね、まだ。なんか上から人降ってきたよ。やば。アイテム整理します。とうとう持っている武器より強いものが出てきた。521だ。高くなったね。155。あ、高くなってる。ショットガンも。スナイパーもいいやつがあった。ショットメッキのパッド強いよなぁ。1000超えてんの見たことないしね、他の武器で。ビキパパさんいらっしゃいませ。おはようございます。起きたんですかね、この時間に。おはようございます。大丈夫ですか、こんな時間に起きて。無理せず、二度寝、三度寝してくださいな。で、新しい装備品はね、多分弱いんだよね。かなり強化したからね。今つけてる装備を。日焼けなので変な時間に目が覚めました。なるほど。寝落ち前提で視聴します。ありがとうございます。まあ、なんかね、気になることがあったらコメントとかしてください。無理しない範囲でね。一応今日でエンディングまでいけるんじゃないかなーと勝手に思っているんですけどね。どうでしょうか。新しい武器を携えて。取れないぞ。埋まってんだな、これ。とりあえず、撃ち続けろ。敵はいるのか。こちらですぐに制御室を奪い返す。3階中央のエレベーターに向かうのよ。急いで。了解でーす。アイテム回収させてくれ。貴重なものがあるかもしれない。集中しろ。してます。よ、多分。言われるまでもねえわなー。まあ、レリックのせいでね、集中を欠いてしまうことはあるかもしれないけど。そこは、B の責任じゃない。あんなところも。しても遅いぞ。これ取っちゃダメなやつやな。あれ？このヘビーマシンが、DPS がゼロなんだけど。あ、残弾がないんだ。ゴミやんけ。ゴミが落ちとる。誰に発見された？あ、あのカメラか。はいはいはい。オフっとこうね。カメラをオフにするものがないのかな。開けられない。では上の階へ行きましょう。攻撃を受けた。敵がいるだと。またあれだな。移動したから出てきたっていう。殲滅したはずなのに。行け行け行け。上に。あ、端から順番に倒れていけ。かかってない奴がいるね。こっからも来た。逃げようとしているな、お前。逃がさぬ。なんか死人された？あれか。ステルスで行くというのは一体どうしたんだろうか。アイテムを回収しつつ、上を目指しましょう。まだ敵いる？さっきもなんか、上の方でドンパチやってたから、ね。あ、お前か。え、人間オフだよね。あれ、オフにしてたよね。あれでおかしいぞ。まあ、味方の社員まで倒してないか？敵。それが狙いなのか。カメラオフにできるネットがない。この辺普通の管理センター的なものじゃないから、ないんかな。まあ、それを言ったら、なんでこんなとこに弾薬がっていうことになってしまう。行くんだよね。レガウメディ。人形を崩すな。余計なもん拾ってしまった。あとは、こっち側。これなんだ？清掃機なんだ、これ。キーないっしょ、今。こ
これ全部ステルスやろうと思うとかなりきついよね。あんだけ突然わらわらわらって出てこられたら。もっと穏便にことを済ませる方法はあったんでしょうか。体勢を立て直す。さあ、目的の3階かな。いるぞいるぞ。突っ込んでいったバカどもめ。突っ込んでいったぞ。食べらそう。まずはブリーチプロトコルで体勢削って息を炙り出し、減っているこっちがオーバーヒート、減ってない方が回路ショート、でこっちから順番に化合成、化合成耐えるな。まあ耐えそうだからオーバーヒート入れて、システムリセットと回路ショートで切った。もしかしてこれ1回だよね多分ね。さて生きてるのはいるのかい。トラック倒し終わったはず。いる？どう？アイテム回収だ。のこっち側の2階のこのエリア入って、重量オーバーが敵いっぱい倒してるからね。感がある。同じ敵を倒してるっていうのもあって、同じ武器ばっかり落ちてるね。とりあえずアイコニック系だけ残して、あとは分解してしまおう。ジョニーのタンクトップよりも上がる。若干上がる。見た目はあんま変わんないな。今失敗したな。まあいいか。今の靴残しとけよかった。おっと。これか。気づかれてももう敵はいない。誰もか。これで取れるものは取り切ったかな。ではエレベーターに行きましょう。ロックダウンは解除し警戒して。よりのぶの手下がついてるはずよ。了解。制圧が完了したら。140回 CEO。 2067年、荒坂社のボディーガードが日本国天皇を暗殺者から守りました。2071年、荒坂社警備部隊がアメリカサンフランシスコにおける大規模な暴動を未然に防ぎました。の年、荒坂社の捜査によりリオデジャネイロのテロ組織が崩壊。一連のテロ攻撃に終止符が打たれ、犯人たちは処刑されました。マッチポンプなんじゃないかな。ブリーチプロトコルで解除して、ジャカルタ機めっちゃ多いぞ。オーバーヒート化合戦超いっぱいいるね。やべえぞあの数は。システムリセット化合戦。警備を片付けた。大きな部屋に用意した精鋭部隊が配置されてるから油断しないで。お、まだいるのね。備えろ。ブリノブはどう思うの。つけてあげないとね。その筆頭である宿敵とも言えるアダムスマッシャーがまだ出てきてないからね。できればね、気づかれていない状態から対決を挑みたいんだけど、そうはさせてくれないよな。見つかってるとクイックハックの発動までに時間かかっちゃうからな。クールダウンが遅くなったりもするし。 B、 手を貸せ。なんだ、敵がいたのか。もういないはずだが。取れてないものはこんなところに。接続できるところは撃ってんな。取れません。 V2 が取り損ねでしょう。ちょっと勘違いしてましたね。おっと、ここに来て。おー、こんな時にスマッシャーが。ブリーチプロトール。竹村に頑張ってもらおう、しばらく。スマッシャー、こんなとこで会うとはね。あ、リセットができなくなってる。回路ショート。半分近く持っていけたぞ。そして、激しいね、攻撃が。攻撃が激しい。余計なのがいる。なんで、カーゴーセンできる？足りてないな。お前どこ行く気だ、アダムスマッシャー。お前を起点に。なんかいる。こんなとこにいた。ゴロー。はい、いるやん。よしよし。よしよし。痛い。やばい。押し切れんかったか。どっからかな。アダムスマッシャーに先に、ラムを割いてしまったのは間違いだったか。どっからかよ。この辺に、こいつこいつこいつ、これはオフにしよう。フォローされてる。敵ネットランナーか。
オーバーヒートされている。ドイツだ、ドイツにやられている。お前か、レッドランナー。警備を片付けた。今用意した精鋭部隊が配置されてる。精鋭だったね。いないとね。何対処させる。する前に整備処方。今度はね。初見です、ゲームアクアさんいらっしゃいませ。ご視聴コメントありがとうございます。あと先日フォローもしていただいてましたね。ありがとうございます。気づくのが遅くなったかもしれません、申し訳ない。5519取れなくないかこれは。今仕事中なんですね。夜勤中か。お疲れ様です。気をつけて勤務してくださいね、こんな時間なのに。はい、ちょっとの時間でも見に来てくれてありがとうございます。取れないな。取れなさそう。だから3を優先しよう。取れないよね。取れないな。どうやっても 1C2 つが取れない、残念だ。ちなみに今ね、悪党3のもう終盤ですかね、やってる最中でございます。でここでセーブできるかな。お、セーブできる。わけにはいかない。ブリーチプロトコル、何はともあれ。こんなとこでカイロショート、なんか余計なものまであるんだな。オフオフ、どうしよう。化学汚染しとくか。前はど、前は、前は誰だ。さあ、騙しましたか。お前に回路ショートを与えたいんだが。どこから来る？やれーって言ってる。こいつらはどこにいる？ダメージが減ったな。最初より。あまり減らせられてない気がする。オーバーヒートに切り替えるか。プラス、化学汚染。ここまで持つか見ものだな。道具はどこだって言ってる。なんじゃありゃー、なんじゃありゃー。ミサイルを撃っていい。3% しか減ってないんだよな。最初の一気に 50% 減ったのは何だったんだ。ターゲットできない。お、降りたね。あれ、こっちに来ちゃう。こっちに向かってきてるんですね。おっとっとっと、またミサイルを撃っている。いいね。あ、激しい。やばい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 。素早いね。オーバーヒート。あ、他の敵が出てきた。まずい。今ラムがない、ラムがないよー。私は撃たれ弱いんだよ。とりあえず一体倒した。奥山さん、何とかできる、できるなら何とかしてくれ。おーっとー。OK、 倒した。かかってこい。またミサイル撃ってきてる。化学汚染、武器変えようかな。武器をさっきまで装備していた、こっちに変えて。で、これだと、敵を殺さずにダメージを与えられて、なおかつ、貫通するんだよね、こいつ、ダメージ。強いわ。とどめを刺せ。最後は回路ショートで終わらせたいけど、あ、死んだわ。スマッシャーとも。お、スマッシャーの命運を決める、任意ってやる。あいつは始末しとこう。こいつもボロボロやな。かなりボロボロやね。腕もなくなって。ジョニー、これだけ痛みつけりゃ十分？って聞いてる。二度と私の前に姿を現さないで。こんな奴に辞書をかけるのか。やり直せば、その権利はある。あれ、倒そうと思ったのに。話しかけてダメだった。敵は撃ったよ。死んでないはずなんだけど。死んでないはずなんだけど。この武器倒せないはずなんだけど、死んじゃったぞ今。まあ、いっか。あとあのスマッシャーならいいやろ。散々ひどいことしてきたからな。オッケー、こっちは全部取れた。でもだいぶ画面が怪しくなってます。視界不良に陥っている。確かこっち側に敵がいたよね。あれ、もう一体どこ行った。ここで2体倒れていたと。思った。おっと、また動作不良。デイビショボ。ボス戦後だからね。
さあ、よりのびと対決する。傷つけてはダメよ。あんたのお楽しみは取っとく。さあ、抵抗されたらわからないよ。俺は残ろう。え、そうなの。中に入ればとやつを殺してしまうから。そうっすね。お前のためだ、遠慮しよう。おう、ありがとう竹村さん。ありがとう、まさか本当にうまくいくとは。あんたのために言うけど逃げた方がいい。どうなんだろう。下かな。まあいいか、上にしとこう。ありがとう五郎、まさか本当にうまくいくとはね。行け V、 蹴りをつけてくるんだ。まあ竹村からしても主人である三郎の敵だからな。頼信あらさか。このような結末を迎えようとは。妹はどこだ。そのうち来るんじゃない。あんたが殺しかけた妹のこと。な、今度こそきっちりととどめを刺すつもり。するな、巻き込むつもりはなかった。俺は守ろうとしたんだ。お前さえいなければあいつは何事もなく過ごせたのに。花子だ。だが殺しかけた妹のことってもう一回聞くの。探し出して今度こそきっちりととどめを刺すつもり。勘違いするな、俺はお前さえいなければあいつはうちで花子。すぐに来る、動かないで。すぐに来るはずよ。あんたが変な真似をしないよう見張らせてもらう。今さら俺が何をするというんだ。全て無に帰した。これはもういらない。これはいらないでしょう。弾は残り一発、お前の分じゃない。見ろ、何が見える。敗北者、恐怖、失敗したクーデター、コーポレートネゼラボ。倍に終わった。あんたの部下はまだ意味もなく血を流してる。それも終わりよ京都。うん、どう忘れることができたのに。忘れるって何をよ。馬鹿げてる、理解できない。なんか警告信号喪失って画面に表示されてるね。つまり恐怖を忘れるためには死ななきゃいけないってこと。全く理解できない。このついてからずっと俺は恐れていた。これだけは認めざるを得ない。あいつは人に恐怖を抱かせる術を心得ていた。かつて教えられたよ、旗は風があるからこそはためく。風は恐怖だ。そして父は俺の顔に息を、恐怖を吹きかけた。あいつの思惑は外れたがな。あの奴らはマムと恐怖に駆られた。今でもだ、見ただろう、その言葉にバカどもは震え上がっていた。それを変えるはずだった、お前が邪魔をするまではな。あんたに何かを変えることなんかできない。あんたは自ら全てを捨てただけ。サブロー以上のクズね。コーポレートを選ぼう。サブ粛清するようなことはしなかった。権力、そんなものを求めていたとでも。半世紀前テロリストはこの建物を吹き飛ばした。そっち知ってる。それで何か変わったか。いいえ。そうだろう。だが俺は学んだ。爆弾を仕掛けても足りないとしたら一体どうすればいい。自分が爆弾になるんだ。どういう理屈だ。あ、来たんだ。待っていたぞ。世界が崩れ去る時は。その前よ。助かったわ B、 これで終わりよ。いい、まだよ。心配しないで、約束は守る。あなたはヘルマンと行きなさい。あんたは。あんたは。私はどんなようなんだ。行こう、次は君のチップの件だ。もうさっきからずっと動作不良出っ放しだけど、どういう関係なんだ。実はミチコはこの二人の子供なわけないか。運命の女神は実に気まぐれだった。一生をかけて抗ってきたその相手にとどめさせた。押してくれよ。
最後の旅へと向かう。花子さん、自分を撃ったよね今。頼信と心中をしたの。悪魔、トロフィー獲得した悪魔ってなんだ。え、あれ何の称号、気になるんだけど。ちょっと待って、今の称号気になるぞ。竹村に協力して三郎荒坂の敵を撃つ。ああなるほどね。まあこの花子ルートのトロフィーってことかな。さて、ここはネットの世界だよね。あれはジョニーかな。ジョニーに触れる。花子は約束を守ってくれた。約束を守ってくれたのよ。見てると初めて会った時の子を思い出す。未だ駆け出しで夢ばっか見てるチンケな小僧泥な。まあ、ってやつはそこから。あ、エピローグ。エピローグが出たぞ。私は変わった。嫌味を言わないと気が済まないの。あんたの自信、自意識過剰な反逆者気取りは、にはもううんざり。まあ、なんだろう、変わってない気もするけどな。嫌味を言わないと気が済まないの。ラスボスはアダムスマッシャーってことか。誰かさん、私があんたを裏切ったって。それどころじゃねえ、自分自身を裏切ったんだよ。何が言いたいわけ。何が言いたいわけ。僕は俺たちの記憶を交わらせた前にな。ここにいる私だけのものよ。ゴミ捨て場で死んだあの時のままの B よ。生きることを選んだ B よ。悔しくて悲しい、それが今の私。始めたことをやり通した私は勝者よ。自分が誰だかわからない。生きることを選んだ B よかな。生きることを選んだ B。 それこそがシルバーハンドの原動力だった。それと二つのポリシー、決して振り返らない、決して周りを当てにしない、ただ突き進み、死神の目を真正面から見据えてたのが俺だ。あんただけが特別なわけじゃない。その俺だけじゃないがな。そして俺はお前なんだよ。俺に何か言いたいのはお前自身が聞きたがってるってことだ。ただ話がしたいだけ、これが最後だから。倹約のままじゃなく友達として別れたいの。全部説明させて。これで終わりよ。お別れを言いに来たの。お互い話すことはもう何もないでしょ。なんだろうな。まあ一番上かな。友達っていう感じじゃないからな。ただ話がしたいだけ、これが最後だから。あんた、それなりに長い付き合いだったしね。じゃあ話せよ。頭を切り開かれてる。今まさにを取り出そうとしてるの。こうなることは分かってたでしょ。いつか私が普通の人生を取り戻そうとするって。全て元通りに戻れるとでも思ってんのか。俺たちの一部を切り取ってる。その穴は二度と埋めることはできねえんだよ。そういう約束だったでしょ。他にどうすればよかったっていうの。俺たちじゃない。結局また荒坂のせいにする気。あれが嫌、これが嫌。望み通りにならないのはいつも誰かのせい。かも荒坂が悪いって話はいい加減聞き飽きたのよ。荒坂は関係ない。これどんどん歪んでってるお前の問題だ。また荒坂に囚われる心配をしてるの。大丈夫よ、あんたはちゃんと処分される。勝手ねえな。これは荒坂の話でも、生きるか死ぬかの話でもない。じゃあ何なの。じゃあ何なの、ジョニー、教えてよ。だ、イザをクロームと入れ替えようが、目だけは変わらない。それ何者なのかを決めるのは、結局何を信じ何を守って生きてるかだ。迷った時にはそれが帰り道を示し、粉々に砕け散っても自分をつなぎ止めてくれる。伝説のロッカーボーイ、シルバーハンドの心情ってわけ。ジョニーが B から学んだことさ。昔の B からな。ジョニーが B にことがあったのね。さよなら、ジョニー。信じ、お別れよ、ジョニー。今までありがとう。私の前から消えて。真ん中かな。助けられたこともあるしね。あんたには命を救われた。デクスに平穏な生涯と栄誉の死、どっちを選ぶか聞かれたよな。懐かしいね。お前は選択を間違った。がっかりだよ。がっかりされてしまった。加えてあらゆる脳機能が停止したままです。今は神経インパルスをプロセッサにつないでいます。
一時的な処置ですが、教授報告書はいつ提出で、花子今週中に送りします。成功おめでとう。荒坂クリニック患者の部屋をよ、頭がうまく働かない。音が先に見える。何これ。脳内のシナプスを増やしたから。気持ち悪い。ジョニーはどうなったの。ここ全記憶痕跡から抹消されたわ。苦しみは終わったのよ。ここはどこ。よく見出せない。あ、どうしてここに。完全に消え去った記憶もあるけど、他のは時期に戻るわ。リラックスして。ただでさえ神経プロセッサーが過負荷状態なの。不要なストレスは状態を悪化させるだけよ。私はまだ B のままなの。出る。それが一番大事なこと。すごく眠い。どっちかな、悩むな。上二つどっちか。一番上かな。私は B でいいのよね。死んだ。二度も。すべて問題ないわ。ああ。私は誰？何か虚しい気分したかな。な、とても虚しいの。自分が薄く伸ばされてるみたいな。タチコ草間教。メモを起動。進行状況並びに今後の予測は未だはっきりしない。治療の摘出には時間がかかった。記憶痕跡の手術はさらに大変だった。分解され行きましょう。メンタル不死初めて成功した。まさにパイ。何言ってんだ。ホトトギス。何言ってんだ。でん楽にしてください。すぐ鏡を見る。どうなってんだ今。なんか視覚がおかしいから変に見える。手術した割には髪の毛残ってる。残ってないかと思ってたけど。じゃあ寝ましょう。お？ジョニーの声が。早く来い。立ち上がる。どの出どこを調べる。宇宙。夢か。その体を使って。だって。なるほど。よりのぶの体が。どうやら枯れ落ちた花は。ペダニオも皆さんの前に立っています。私はかつてより彼は愛する父のためにそれをしてくれたのです。私のいない間ヨリノブは会社を変革しようといくつかのしましたが、これらは過ちでした。私します。決して揺らぐことの帰ってくることを。今日という日は語り継がれるでしょう。人類批判されてないのかな。サブロー様、誠におめでとう。準備をして検査を始めるわよ。おかしいだろ。おはようの挨拶もなし。もしかして今のがおはようの代わり。今日はやるべき検査が頭頂葉検査を開始。キルシのスキャナーを使って文字を読んでみて。どこ。キルシのスキャナーを使って。あれか。魂が己の性を選ぶ様は見ておくだけの価値のある光景であった。時に哀れであり、時に滑稽であり、時に素晴らしくも奇妙で。認知機能検査、パズルを解いて。うむ、いられた。工事表現形成、検査開始。患者の準備完了。工事表現形成。工事表現形成。記憶痕跡手術はパーソナリティ障害を発症させるリスクが高いの。重要な検査なのよ。このデバイスは何。これは何をする機械なの。何を調べるの。デバイスの調整を開始。キーワードを言っていくから何も考えず思い浮かんだ最初の言葉を答えて。旅。自由。自由。家。町。敵。信念。ジョニー。裏切り。アラサカ。あなたはトウモロコシ畑にいる。背の高い草場に囲まれて、目もくらむほど眩しい太陽の光を浴び、あなたはトウモロコシの茎をかき分け進んでいく。すると自動コンバインが通った後の開けた空間にたどり着く。これは一体何の検査なの。これは何の検査なの。共感能力の測定よ。ほうほう。暑さであなたの口は乾き、粘ついている。足元にネズミの巣がある。
生まれたばかりで目も開かない子ネズミたちが母親を取り囲んでいる。その体はコンラインによって二つに切り裂かれている。完全な左右対称に花輪の世を横たわる子始める。やめて。必要な検査なの。いいからやめて。ではまた後にしましょう。嫌な内容だったな。時期にわかる。運動機能の検査。ジョニーっていう名前を出した途端ちょっと表情曇ったけど、その言葉を言うかどうかの検査だったのかなとかちょっと思った。運動機能検査。デバイスに接続し、これで何がわかるの？歩いて。徐々にスピードを上げるのよ。何の意味があるの？言いたいけど。呼吸をコントロールして。あら、撃たれた。まあ目覚めたばっかりだもんな。どれくらい寝れたかわからんけど、体がなまっていても力立つ。いや、まだいるぞ。また宇宙かな。宇宙じゃなかった。でもなんか場所がさ、高いとこだよね。軌道エレベーター内にあるっぽい。やっぱりジャッキーやん。夢として見てる感じかな。僕の体を使い蘇ったというニュースに全世界が衝撃を受けています。この復活劇に対し多くの宗教指導者、人権擁護に署名を行いました。まあそうよね。技術を手にした者が神をも恐れる所業に及ぶ。サブロー・アラサカによる権力の絶対的な掌握は国際体まで奪え。サブロー・アラサカ氏は抗議活動に手を見せており、緊張は高く、生を受けることに許可ことも同様であると考えるべきです。法的根拠もありません。合意の上での身体の譲与は一種の寄付に分類することができ、生物学的な死です。よして、検査を始めるわよ。これまでの検査結果はまだ出ないの？これまでの検査、今日もいくつか検査を。それじゃあさっさと済ませましょう。認知機能検査よ。だパズルを解いて次の検査よ。パーソナルリンクをつないで工事表現形成検査開始。今ケーブル出てなかった。患者の準備を。この検査もうやったでしょ。もうやったでしょ。正確なデータを取るためよ。どうしてこんなパズルが解けないの？キーワードを聞いて最初に思い浮かんだ言葉を答えて。まだかい。できるだけ早く、考えずにでしょ。病気。病気？ジョニー。空虚。空虚。現在。現在孤独。孤独。未来。未来。わからない。未来わからんな。選択肢の中に選びたいのはなかった。自動コンバインが通った後の開けた空間にたどり着く。まだあなたの口は乾き、ネバついている。足元にネズミの巣がある。生まれたばかりで目も開かない子ネズミたちが母親を取り囲んでいる。その体はコンバインによって二つに切り裂かれている。完全な左右対称に花輪のよう横たわる子ネ。ゆっくりと地面に影が落ちる。今年初めて見る雨雲。よし、こんなところね。次は運動機能検査よ。ランニングマシーンに乗って。これどうやったら終わるんだい。出ようとしても出る。運動機能検査。パーソナルリンクを。前の出来じゃ不満だったわけ。ゆっくり歩いて。自分の体のことは分かってる。停止。昨日より短い。前回よりか。今日の検査は以上。通信の使用を許可するわ。連絡していいわよ、地球に。いや、地球外なんだ。なんでそんなところにいるんや。一番大切な人に連絡する。任意ってなってる。こう、アラサカ、ジュディ、ケリー、パナム、リバー。リバーはね、サイドジョブで出てきた人だね。で、ビクター。一番大切な人に連絡する。こん中だったらジュディかな。なんでこん中に花子が入っとんねん。おーる。もう連絡するって言ってたしね。ジュディ。チップを摘出できたの。チップを摘出。本当に？でも調子が良くなくて。どこにいるの？アラサカの軌道ステーション。やっぱ軌道ステーションだ。気がする。何考えてんの来て。ここのドクターが嫌な女なの。ここのドクター、すぐ嫌な感じで。避けた検査を延々と繰り返すの。嫌が出す薬は飲んじゃ。言うまでもないかもしれないけど、
知恵は何かを隠してる気がする。いい、分かったからしっかり乗って地球へ帰るのよ。頭がおかしくなりそう。私ビー、何、いやもうどうしようもねえな。声が聞けてよかった。とにかくもしそんなことになったら私またあんたの顔が見たい。もう切らないと。いい、できるだけ早く戻ってきて。今すぐにでも帰ってきて。あ、他の人にも連絡できる。久しぶりじゃない。元気にしてた？最近どうしてるの？今ミッチと打ち合わせ。引っ込んでろって伝えといて。すごい上品なジェスチャーをしてる。ちょっと厄介な状況なの。今とある場所にいるんだけど、もう耐えられそうにない。ならそこを出て帰ればいいじゃん。それが無理なのよ。戻れたらね。ミスティはどうしてる？ミスティは元気？ああ戻ったらよろしく伝えといて。元気ではないけど生きてはいる。俺がそういうの苦手だって知ってるだろう。ミスティも街を出ちまったしな。私はどうしたらいいの？おことをやれ。マヤさんならできるさ。信頼されてるね。花子にも連絡しようか。人はどうか。出ない、あの野郎。でまあ寝ようか。一番大切な人っていう、まあ、近く引っかからない。ヘルマンはどうしたの？認知機能検査よ。またですか？パズルを解いて。選択肢がさ、解くっていうこれしかないからどうしようもないよね。お、解けるぞ。おやー、どうなってんの？やんなきゃいけないの？ねえ、この検査だけど、まだやんなきゃいけないの？知機能検査、パズルを解いて。前回のあれはどうなったの？殺されたあ、もう 何日も経過したっていう。キーワードを聞いて何も考えず、思い浮かんだ最初の言葉を答えて。忠実。やめて、もう限界よ。もう限界。させてもらえないのか？キーワードを聞いて最初に思い浮かんだ言葉を答えて。できるだけ早く考えずにね。人類。エンサーはもういい。いい加減にして。できるだけ早く考えずに。 B、 やめて。認知機能検査。この人 AI なんかな。投げつける。もういい加減にして。これ以上付き合ってられない。ストレーションを爆発させる。2位ってなってるけど。倒す。蹴る。あとは机の上のものを落とす。竹村さん、なんであんたがいるの？本当にね。竹村、どうしてあんたが？と話をしに来た。どういう場所だ。話をするよう頼まれた。誰に頼まれたの？話って誰に頼まれたの？花子。花子様はもうお前のことなどお忘れだ。ここのクリニックから連絡を受けた。なんて言われたの？誰かお前のことを知る者から伝えるべき内容だと。はっきり言おう、言うまでの命だ。どうして最高の医療チームが手術したんでしょ？まさかの最高の人材が手術をしたんでしょ？手術自体は成功したが、カラプの影響を受けすぎていたんだ。世界屈指の神経外科医ですら手の施しようがないまでにな。真実を受け入れて俺の話を聞け。お前には選択肢がある。あと数ヶ月の命ってことね。あと数ヶ月で私は死ぬのね。はじめは体調も回復したように感じるだろう。症状は本格化していく。最後の数週間はベッドの上だ。そんな。気を沈めろ。お前に残されたもう一つの選択肢について話したい。アラサガが助けてくれる約束だったでしょ。あんたに手を貸せば。あんたはどこ行ったの？俺も手ぶらで来たわけじゃない。花子自身が私に約束。お様は俺をここへ使わせたんだ。忘れてたってさっき言うぜ。どういうことや。花子はお前のことなどもう忘れたみたいに言ってたけど。ふざけないで。こっちは一度あんたたちを信じて裏切られてるのよ。魂の救済プログラムに参加するんだ。あのすでに同意されている。お前は記憶痕跡となって肉体を離れ、新しい体に意識を移す方法が見つかるまで神輿に保管される。新しい体に移せないの？現在の技術では不可能。サブロー荒坂はどうして蘇ったのよ？自分の子供の体を使ったからだ。
体組織の適合度が格段に違う。プの影響でお前の遺伝子の表現型は変異した。体を見つけることは現時点では不可能だ。荒坂は魂のコレクションが欲しいだけでしょ。せっかくだけどあのコレクションにされるのはごめんよ。他にとってお前にそんな価値など存在しない。これはお前の働きに報おうだ。お前が勘ぐるような裏は何もない。みこしになんて行きたくない。お断りよ。それこそ何をされるか。安全を保証してくれる。サインすれば生きられるんだぞ。選択肢がねえぞ。契約書が安全を保証してくれるって言うけど、中身を見ろ。全ての権利を放棄するとあるが心配するな。法律が時代に追いついてないだけだ。記憶痕跡は法的に人とみなされない。私は企業の所有物になる。ダンス界のスターや政治家も大勢この契約を結んでる。プログラムは好評で何の苦情も出ていない。ねえ、断ったら。ここは刑務所じゃないんだ。荷物をまとめてナイトシティに帰ればいい。もし俺がお前の立場だったとしたらサインするが、選ぶのはお前だ。よく考えて決めろ。なんだろう、体を取り戻せるかわからないけど生きる可能性がある契約書にサインをするか、死を覚悟して最後を地球で過ごすかだね。荒坂社は必ず約束を守る。どっちかな。それこそな、今大事にしてた人たちとの別れになるよな。いいや、じゃあ決めたか。サインしましょう。今回はね、竹村、あなたを信じるぜ。知りたくない。生きるためにここまで頑張ってきたからな。記憶痕跡。また会えるよね。また会えるよね。とな。竹村の方が。さよなら。先に死んでそうだけど。香川に来い。香川出身なの。香川出身なの、あなた。出身千葉とか埼玉とかって言ってなかったっけ。あんた名前は？死にたくない一心で宿敵の監獄にまで来た人間になんて声をかける。そうですね、帰り道だけは忘れるなでしょうか。物質に入る。魂を売る。まさにそのままだな。さあ、竹村は嘘をついたんでしょうか。どうなんでしょうか。お、久々に素顔を見たな。こんな髪型にしてたっけね。果たしてさっきのは本当に竹村かどうかっていうのをね、本来は疑ってかかるべきなんだろう。エンディングですかね、今度こそ。これ B が報われるエンディングはあるんでしょうかね。外から見る地球はどうだ。噂通りの美しさか、それともやっぱりあれは嘘なのか。お前さんのインプラントのことだが、どれも宇宙での使用は想定されてない。もしエラーが出たら絶対に無視するなよ、いいな。ビクターからの連絡か。戻ってきたら一通り点検してやる。なんなら特別に割引してやってもいい。優しい。ジュディ、最後にこの街にいる限りあるか、クズにやられる。やっぱ最終的には出ちゃうのか。あなたは道を見つけられると因縁だったよ。ならビ、ちょっと裏切られた的なことを。これ連絡を取った人がここに出てくるんかな。また近いうちにねと連絡してよ。レオビー、お、ソウルから。ソウルだ。風の噂で聞いたぞ。どうするつもりか知らないが、でも俺たちを頼ってくれ。B、お前はもう家族、アルデカルドスの一員だ。そいつを元気でやれよ、B。ミッチ。ビールをしながら酒を飲もうぜ、この辺な。つくづく思うよ。バッドランズにはお前みたいなやつが必要だ。今どこで何をしてる。気が向いたら来いよ。じゃあ元気でな。次は誰だ。もしもしローグだ。お、ローグだ。ジュニーのやつに一つ伝言を頼みたいんだ。いや、やっぱり二つだね。一つ目はさっさとくたばれ、自分勝手な傲慢野郎。そして二つ目はまた会えてよかったって。それじゃ二人とも元気でやるんだよ。二人とももう元気じゃないですね。オリバー、実はトビは市民を、人警察辞めてるはずなんだけど。
その警察から横流しを受けたってことか。もうジェファーソン、この人もサイドジョブの人だね。とても罪なんだ。あら、まあこじれてますね。奥さんからも連絡来るんじゃないか。ここでエラーとかやめて。マジかよ、どこからだよ。こんなスタッフロールの最中でエラーとか。ミスティって出てたんにゃー、どっからだろう。一応あれか、スタッフロール前にセーブ入ってたから、そっから再開できるかな。こんな中途半端に終わりたくないんで続けましょう。そうですね、いつも通り株式から。飛ばせるものは飛ばすか。予備元から地球がどうだ。噂通りの美しさがこのインプラントのことだが、どれも宇宙での使用は想定されてない。飛ばせないかな。右の人のやつ飛ばしたいけど、もし戻ってきたら一通り点検してやる。なら特別に割引してやってもいい。元気でな、ミー。飛ばそうか。閉じる。メインストーリーをクリアしました。おめでとうございます。サイバーパンク2077のメインストーリーをクリアしました。とはいえ、ナイトシティは眠らない街。できることはまだまだ残されています。オープンワールドの最終チェックポイントからゲームを再開することができます。インベントリにはとっておきのプレゼントも用意されていますよ。今すぐナイトシティに戻りますか。メニューに戻る。ナイトシティに戻る。ナイトシティに戻ろうか。でも結局あれだよね、みこしに囚われたまま終わったっていうことなんやな。報酬獲得ですね。インベントリから特別な報酬を受け取ができる。報酬にサイバーウェアが含まれる場合はリパードックのクリニックに行く必要があります。だって OK。 ここが、最終チェックポイントでしたね。これ以上先に行くともう戻れないよっていうことを言われてましたね。さあ、何もらったんだろう。武器かいな。これ雪村。アイコニック製のスマートピストル。攻撃力めっちゃ低い。なんだこれ。近接追加されてないね。なんかしょぼいな。物がしょぼかったですね。まあ、とりあえずこれで、はい、ひとまず終わりですかね。なんか最後はね、1回目のエンディングは、なんとも悲しい感じで終わっちゃいましたね。やはり荒坂はクソだったっていうことなんでしょうか。竹村さんはね、だからなんだかんだいい人だったけど、まあ、とりあえず、時間もオーバーしてますので、ひとまずサイバーパンクの、コーポレート編終わろうかと思います。2週目とかはね、やるかどうかはちょっとまだ決めていないので、明日のね深夜枠はもしかしたらお休みかもしれませんが、また何かしらで配信やっていこうかと思いますので、よかったらまた見に来てください。最後まで見ていただいた方々ありがとうございました。コメントもありがとうございます。コメントいただいていたビッグパパさんとゲームアクアさん、ありがとうございました。また次回もよろしくです。現在ツイッチで生放送を行ってます。YouTube で、動画投稿も行ってたり、Twitter で各種連絡や通知も出していますので、それぞれチャンネル登録やフォローしていただけると嬉しいです。それでは皆さん、最後までありがとうございました。また次の配信でお会いしましょう。またね、バイバーイ。